代の夢追い人は甘酒やあんずの白鳥アンナさんです。辰野町を拠点に移動販売車で甘酒を提供するあんず。小さな子どもから大人まで楽しめる甘酒を使った新感覚のドリンクが評判です。甘酒の豆乳割りにフルーツグラノーラをトッピングしたりとか、フルーツ味を足してみたりとか、小さい子から飲めるようなちょっとさっぱりした癖がない甘酒のアレンジしたドリンクをお出ししております。甘酒は白鳥さんの手作りです。米も麹も地元産にこだわりました。まあ、体にいいっていうのももちろんなんですけど、やっぱりまだまだ飲んだことがないとか苦手だっていう人が若い子は多いので、そういう人たちに届けられるようになれたらいいなと思ってます。辰野町で育った白鳥さん、しかし地元に魅力を感じられない時期もあったそうです。祖母の影響で、なんだろう、ないなら自分で作ればいいじゃんって一言言われたことがきっかけで、いろいろ調べた時に自分でできる最小単位のお店の形が移動販売車で、あ、それだったら辰野から外に出て発信することができるっていうのに魅力を感じて、地元の酒蔵や米農家との出会いをきっかけに、たくさんの人の後押しを受けて起業。恵まれた食材と温かな人たち、気づかされたのは辰野町ならではの魅力でした。地元には何もないなって思ってる若い子たちにもっと伝えていけたらいいなとか、そういうのも思って今やってます。中学校とか高校生とかでも歩いていけるような場所にお店を作って、素敵な大人たちとつなげられる場所ができたらいいなと思って今準備をしてます。若い世代に辰野町の魅力を伝えたい、白鳥さんの思いです。私たちは明日を切り開く中小企業の皆様をサポートし、信州を明るく元気にすることを目指します。新時代の経営者たちがキラ星のごとく輝く、そんな未来を夢見ています。中小企業の元気のために、私たちは一生懸命応援します。長野県信用保証協会です。